ターホースポケット。こんにちは、こんばんは。ゲーム動画の一行です。スターホースポケットを始めていきましょう。プレミアムカップの報奨でプレミアポイント100。作物ができてるね。農園に行きますか。プレゼントが届いてるよ。まずガチャやろう。すごいたくさんもらったな。いろいろプレゼントがたくさんある。弁当箱だったっけ。最高成績は予選3位進出ですね。うん、予選は敗退ですね。2回戦まで。22代目ということですね、カタンアラビア。ねえねえ、さあレース行きますか。はい、何です。菊花賞とか書いてますが、菊花賞はちょっと距離が長い。エリザベス女王杯ですね。武豊が空いてます。行きましょう。気合い十分だね。神社行きましょう。ダメっぽい。クエスト達成、やったね。どうしたの？大根か。お、嬉しいか。よし、はい、何です。今まで そのベスト体重は482キロでしたが、この辺はどうか。はい、何です。どうかな。はい、何です。482キロままですね、ベストバー体重は。元気だね。お、嬉しいか。よしよし、さあエリザベス女王杯やってきましたが、調子は落ちている。今週はレースがあるよ。
仕上がりだね。調子が良い。体重はバッチリ。はい、何です？うん、体重の仕上がり文句なし。クエスト達成、やったね。ねえねえ、さあ果たしてどのようになるか。お、一番人気。 1.2 倍、ダントツを一番人気。雨降ってますね。あ、グリグリです。さあエアグルーヴメジオドーベル強いです。他丸がついてる馬はないですね。この2頭がライバルっていうところでしょうかね。リモエクセルとかもいますけどね。これがメジオドーベル。エアグルーヴ 7.1 倍ですか。好きなダービーの思い出ツイッターアカウントキャンペーン、1990年以降。さあ、芝2200、雨不良。この馬場がどう影響しますか。瞬発力がそがれる恐れありますからね。エリザベス女王杯です。さあ世代を超えた女王の座を目指してエリザベス女王杯のスタートです。ゲートが開いて飛び出した12頭であります。7番笑顔を見せてダッシュがつきません。後ろに置かれました。先頭に立つのは何か。先頭に立ったのはビュアグッドラック。4番ランフォザドリームが上がってまいりました。それから2番エアグルーヴ、そして4番手にエリモエクセル、6番ウレースアドマイヤ。12頭第1コーナー右にカーブを取ります。それからもう1頭12番パルブライト、そしてその後ろからメディロランバダ、そのうちに7番笑顔を見せて、そしてイタイタ肩のミッピーと竹豊でやります。それから1番メジロドーベル、ナリタルナパークがその後ろ、ラティール、流れるようにレースが進んでおります。先頭を行く4番ランフォザドリーム、カンバシンリード、その外8番ビワグッドラック、マラケタレース展開です。そのうちエアグルーヴ、3番エリモエクセル、ウレースアドマイヤ、そしてもう1頭パルブライト、10番メディロランバダ。これが一番人気の肩のミッキー、竹豊騎手。この手応えはどうか。笑顔を見せてが並んでいっています。メジロドーベル外を通りまして、ナリタルナパーク、そしてしんがりからラティールでやります。先頭は依然として4番ランフォザドリーム、その外に8番ビュアグッドラック、内を通りましてエアグルーヴ、そして4番手にエリモエクセルでやります。京都のスタンドが揺れています。パタノミッティは6番手、先頭川内とランフォザドリーム、エアグルーヴ一気に抜けた。並ぶか並ぶか、ブレスアドマイヤー、パタノミッティが手を詰めてきた。外をついてパタノミッティが来ている。ブレスアドマイヤーがかわした。外をついてメジロドーベルが来ている。メジロドーベルが3番手。メジロドーベルここで先頭に躍り出る。メジロドーベル、メジロドーベルが1着。あとは写真です。メジロドーベルのキアがすごかった。エアグルーヴは4着、ブレスアドマイヤーが頑張ってましたよね。メジオドーベル一気マークされてましたからね。気を取り直して次行こう。一着1番パパかな。5番、馬がレースから帰ってきたね。気合い十分だね。スタートも大事です。体重はバッチリだね。はい、何です？
エスト達成、やったね。はい、というわけで、なかなかジャパンカップ以降 G1 は勝てないような状況です。イーダンス上杯をメジロドベルに支えて2着になりました。次回はですね、有馬記念チャレンジしてみたいと思います。応援よろしくお願いします。チャンネル登録高評価をお願いします。ブログツイッターやっております。説明欄にアドレス記載します。よろしければ見てください。この動画最後の20秒で関連動画動画プレイリスト表示されます。お時間ありましたら見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。